手作りサングリア。うん、おいしい。重くない？それずっと持ってた。売れてるけど。あ、かわいい。コツさえ分かれば意外に簡単に割れるんですよね。これ空振りした時にもう想像できる痛さですよね。で足をこう横に開いてください。で、ある程度触れるところ。あ、綺麗。おお。わ、すごい綺麗に割れる。おお、割れた。もう一回。おお、綺麗にいった。言ってないとできないんだけど私。いっぱいある。硬そうだな。
キャンプの炭。なんか袋かわいい。うんちの着火剤。
シンプルでいいね。あ、美味しい。カリカリでうまい。おばあちゃん無理じゃない？え？おばあちゃん。結構足にくる。すごいなんか網になってる。あっちに道があります。